暴君プロジェクト。それは決して明るみに出てはならない禁断の研究。人間の限界を超える存在を生み出そうとした時、自らアトムでも地獄の扉を開いてしまう。舞台は韓国。 아니 어제 갑자기 회사에서 공장을 덮쳤나 봐. 極秘裏に開発された暴君プロジェクトのサンプルがアメリカに強奪されたところから始まります。韓国国家情報院の内部には対立する2つの勢力。 배달사고라고. 예. このプロジェクトに反対しアメリカにサンプルを渡そうとする会社と、それに反発するチェ局長率いる工場。 회사보다 무조건 먼저 가서 처리해야 된다. アメリカにサンプルを奪われたことを知り、 제가 잘 정리할 테니까 너무 걱정하지 마세요. 彼が向かったのは市場の奥にある仕立て屋。 이런 상황이 좀 갑작스럽긴 하네요. 국장님을 유별나게 챙긴다 느꼈는데 長年チェ局長に情報提供してきた彼女は 더 이상 뉴스 제공이 어렵다고 말씀드렸잖아요. 안테나들이 모조리 부러졌어요. 自身の組織が崩壊したことで身の危険を感じ最後の情報を伝えます。 저희가 제공하는 마지막 뉴스예요. 스웨덴제 이동 시금고 입학 날짜랑 도면이에요. それは奪われたサンプルの搬送日程と図面。 난이도가 꽤 높네요. その任務に最もふさわしい人物、 최 선생 딸이 손이 아주 좋아요. 그 아이면 충분할 겁니다. ある女性を紹介します。 인격장애가 있다고. 다중인격이라고 하죠. 쌍둥이 오빠 인격을 같이 가지고 있어요. その情報を最後に店を後にするチェ局長。 그만 작별 인사할까요? 父の葬儀を静かに見守るジャギ。 못 알아볼 뻔했지만 문신을 보고 알았고 딱히 슬프거나 하진 않았다. 殺し屋であり優秀な技術者だった彼女の父はカバンに詰められ遺体として発見されました。 근데 そこに現れたのは謎の男モヨン。表の顔は飲食店経営者。 밥은 먹었냐? 집 가는 길에 우리 가게 들려서 밥이나 먹고 가라? 裏では機関のスパイとしても噂される存在です。 천천히 좀 먹으라고. 응. 우리는 일 얘기해야지. 응? 나 작업 하나만 해주라. 이게 수작업으로 빡세게 만든 특수 금고야. 됐어. モヨンはサンプル奪還の任務を依頼しますが、父が亡くなった手前仕事を断るジャギ。 아니 왜 네 맘대로 결정해? 아빠가 그랬잖아. 프라하고 엮이지 말라고. 미쳤냐 너? 살고 싶어. 흥분했다 야, 그치? 나 너네 단골이잖아. しかしモヨンの説得の末 부탁 좀 하자. 任務を引き受けることに。 腕のあるジャギンは見事サンプルの奪還に成功。しかし彼の恨みによるジャギョンの始末でした。 대충 좀 쳐먹고 볼일부터 보지 그러냐. 야 그리고 여기 초당 방류량이 무려 1,500톤이라잖아. 너 확실해야 된다. ナイフと銃で仕留めダムに突き落とし完全に命を絶ったと思われていましたが、その手にはあるはずのないサンプルが。 その現場に偶然現れた殺し屋たち。 요거 아주 고맙게 잘 쓸게. 살려주세요, 제발. 살려주세요. 깜짝이야.
뭐냐 너? 야야. 야 내가 할게 내가.拉致されていた女性を助けたジャギョンはその車を奪い闇医者のもとへ向かいます。その頃国家情報院では工場側がサンプルを奪還したとの情報が入ります。 저 국장 쪽 애들인 거 확실해? 야, 이 폴 양아 이가 아주 개할 텐데 アメリカ側の顔色を伺い 함부로 건들지 말고 그냥 차나 한잔해 둘이. 一刻も早くサンプルを引き渡したい会社側はチェ局長との接触を試みます。奪還したサンプルを工場に渡した模様。 당분간 별도 지시 있을 때까지 꼼짝 말고 대게. 그 체육장한테 안부 좀 전해주시고. 최 국장? チェ局長はサンプルの確保を確認すると 샘플 확보했습니다. 작업 좀 하루 정리하시죠. 네, 전부. 奪還に関わった者全ての抹殺を命じます。それに感づいたモヨンは命の危険を察知し 우리 잠수 타야겠다. 行方をくらませることに。一方その頃アメリカの諜報員ポール What do you think? We think what's being developed in Korea is closer to a virus than an ordinary serum. サンプルを手に入れるため自ら韓国へ向かうことにします。 To Korea. ある日の夜明け前タバコを吸っている一人の男性。不意に鳴り響いた物音の方へ行くと人知を超えた何かと遭遇します。朝日が差し込む。ついにははぜるように朽ち果てます。清掃員、そう呼ばれるこの男。 아유, 너무 많이 발랐나 이거. 아유. 記者を装い 여기요, 사모님. ある一軒家を訪ねます。 홍진욱 기자라고 합니다. 아, 예. 그냥 다들 뭐 멧돼지를 잘못 봤을 거라 하대요. 그 인터뷰 그거 하면 얼마나 주시는데요? 너무 적진 않을 겁니다. 선생님, 혹시 선생님께서 보셨다는 게 요게 맞습니까? 感染したことを確かめ 이게 말이라노? 내가 어떻게 해야 되노? 말해봐라. 빨리 말해봐라. 妻ともども始末。 아니, 왜 그걸 보셔가지고. 家を焼け払います。暴君プロジェクトに関与した者は一人残らず始末する。 미남이시네. それが清掃員の任務でした。一方ジャギョンは闇医者の下で治療を受けていました。しかし金に目がくらんだ医者はジャギョンの居場所を密告。 최자경이 있잖아. 지금 수배 걸린 거 맞지? 아니 뭐 칼 좀 맞았던데? 뭐 아니 뭔가 좀 큰일인 것 같아. その情報を聞きつけた会社と工場。 차장애가 살아있다고? 예, 좀 전에 회사로 접수됐습니다. 회사보다 무조건 먼저 가서 처리해야 된다.一刻も早く始末するために彼女の元へ殺し屋を派遣します。 혹시 나 찾아왔냐? 네가 차자경이구나. 우리 같은 사람들 안 만나게 착하게 살지 그랬어. 웃어? 좀 착하게 살지 그랬냐? 현모형 아 아무거나 입어 그냥 냄새 절씨
なんとか追ってから逃れたジャギョン。裏切った模様の居場所を突き止めるため動き出します。 놓쳤습니다. 찾아가던 윤과장 부처. 一方その頃清掃員は暴君プロジェクトに関与したとみられるターゲットを 가시자고. 次々と始末していきます。会社側の諜報員に呼び出されたチェ局長。 커피 맛집이다. 캡슐이야 그거. 어쩐지. 이번 해동공장 배송건 얘기 좀 하자. サンプル奪還の件を問い詰められますが 내자 진행 중인 거 알지? 요즘 어쩌라는 겁니까? 문서로 남겨줘. 알아서들 옷 벗어라. 야, 이건 진짜 성은이 만극하네. 아, 스폰 붙었구나, 미국 애들. 이 본인들만 가지고는 어림없죠. 우리 프로젝트 탈탈 털어 넣어주기로 하셨어요? 우리나라는 말이야, 검은 머리야 아메리칸들이 참 많어. 너무 프로 야는 거에 빠지겠다. 나 지금 뭐 체포된 거 아니지? 다음에 또 이러면 정식으로 문제 제기할 거예요. 잡아내는 게 시간 문제야. 아, 그럼 얼른 잡으시고. チェ局長は白を切りその場をやり過ごします。 괜찮아요. 먼저들 가요. そんな余裕の態度で交わしていましたが彼の表情には余裕が消えていました。建物を出たチェ局長が向かった先は 어떻게 됐대? 가시죠. 제가 안 그럼 모시겠습니다. 暴君プロジェクトの真相とは一体何なのか。裏切りと策略が交差する中サンプルは誰の手に渡るのか。 우리 상호간의 예의는 좀 지킵시다. 物語はさらなる混沌へと加速していきます。 두 번 말하는 거 정말 싫어합니다. ディズニープラスオリジナルドラマ暴君。2024年にディズニープラスで全4話一挙配信された手に汗握るノンストップサスペンスです。 너희 그런 눈으로 날 봐? 내가 뭐 이상해? 監督は新しき世界ザ・ウィッチ魔女などを手掛けた実力派クリエイターパク・フンジョン。緻密なストーリーテリングと圧倒的な緊張感が融合した本作では暴君プロジェクトと呼ばれる人体強化ウイルスをめぐってそれぞれの思惑を抱えた勢力たちが衝突。国家レベルの陰謀と人間の本性がむき出しになっていきます。このドラマをさらに魅力的にしているのが俳優たちのリアルな演技。特にジャギョン役のチョ・ユンスは作中で様々な武器を使いこなすキャラクターを演じていますが彼女はクランクインの1ヶ月半前からアクションの特訓を開始。基礎体力をつけるところから始まり相手との呼吸を合わせる練習、そして銃やナイフといった武器の扱いまで丁寧にトレーニングを積み重ねてきたそうです。 죽고 싶어? 야. 미안. 一つのシーンが終わるとまた次といった具合で撮影しながら多くのことを学んだと語る彼女の言葉からは役にかけた情熱と努力がひしひしと伝わってきます。 내가 알려줄게. 全4話という短さながら内容は極めて濃密。テンポよく展開しながらも終盤にかけて緊張感はさらに高まり最後まで目が離せません。 근데요, 뭐. なお本作はパク・フンジョン監督の過去作ザ・ウィッチ魔女シリーズと同じ世界観を共有しています。 막판에 몰리니까 아주 눈에 뵈는 게 없구만. ある少女が政府によって超能力兵器として育成されやがてその運命に抗う姿を描いた魔女シリーズですが実は本作の企画はこのシリーズの制作当時から存在していたといいます。 Already existing. 監督はインタビューで登場するのはザ・ウィッチ魔女シリーズのキャラクターたちの反対側にいる人々、反対勢力の物語だと思っていただけるとファンの皆さんにも満足してもらえるだろうと語っています。 왜? 暴君をこれからご覧になる方はぜひザ・ウィッチ魔女シリーズを先に見ていただくのがおすすめ。見えなかった裏側や各勢力のつながりなど監督が仕掛けたもう一つの伏線も新たな視点で楽しめるはずです。 그니까 선배님 말씀은 暴力、欲望、そして正義が交錯する中で
果たして真の暴君とは誰なのか。人間の欲と暴走が描き出す重厚な近未来ドラマ「暴君」。ディズニープラスでご覧いただけます。ぜひご覧ください。ご視聴ありがとうございました。그럼 우리 이쯤에서